合いびき肉の年間累計消費額のデータから、大分県、大分市が1位を守り続けています。熊本県、熊本市が2位、高知県、高知市が3位と、九州、四国地方の都市が上位を占めています。一方、岡山県、岡山市が5位まで上昇し、関西地方の大阪府、大阪市も12位と健闘しています。各地域間のレースは熱を帯びており、単月では大きな変動も見られます。消費者の思考の変化を捉えながら、各都市が激しい競争を繰り広げています。